黒瀬荒川でございます。こちらは荒川区電話代行サービスのプラスボイスと申します。お世話になっております。はい、はい、どうぞ。明日の6時に予約を入れましたが、はい、確認をお願いいたします。はい、6時から。はい、大石様ですね。少々お待ちください。はい、6時から大石様でご予約の方を取れております。プロジェクターとスクリーンの追加をお願いします。はい、プロジェクターとスクリーンを追加でご希望ですね。はい、こちらの方ご用意できますので、はい、あ、はい、お待ちしております。ありがとうございます。ありがとうございます。手話通訳です。はい、準備の方できております。プロジェクターとスクリーンです。そちらも大丈夫でしょうか。はい、先ほど会場の方に用意しておきました。今日はたくさんの方がいらっしゃいますので、ご案内よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。荒川区手話通訳です。今日は子どもの相談で伺いました。タンポポセンターに専門的な職員がおりますので、ご案内いたしますね。タンポポセンターでもこの手話サービスが使えますので、ご安心ください。そうですか、よろしくお願いします。私は耳が聞こえません。子供は聞こえます。保育園の先生から発音があると言われました。発音の指導はできません。どうしたらいいでしょうか、教えてください。それはご心配ですね。タンポポセンターに定期的に通っていただければ、お話が大好きな子になるように支援していきますので、ぜひ通ってきてください。はい、わかりました。今日はどのようなご用件ですか。荒川区では30年4月から手話と筆談、音声認識のサービスを始めました。